スゴモロコは、コイモクコイカカマツカアカに属する、淡水魚である。本来は、ビワコに生息していたが、移植により、関東平野などにも定着した。全長9から11センチメートル。体色は淡い気褐色であり、不明瞭なやや光沢を持った緑褐色の縦状がある。背部にあるウロコの長部には、暗色斑がある。口ひげは、目の鏡の3分の2程度の長さになる。 産卵期のオスは胸びれ周辺以外に極めて小さい白色の追い星が出る。高エモロコやデメモロコとしばしば混同される。体型上の違いはあるものの、交雑なども多く、見分けがつかない個体も多い。琵琶湖では群れを作って水深5から10メートル程度の砂底底に住み、内湖へはほとんど入らない。陶器には水深20から40メートルのやや深い泥底部へ。 移動する。ミジンコなどの浮遊生物から小型のスジエビやユスリカの幼虫などの定性生物、巻貝などを食べる。琵琶湖における産卵期は6月から7月で1500から6000個の卵を水深2から6メートルの砂底底に産みつける。3日ほどで孵化し、成長した稚魚は水深2から3メートルの泥底で生活する。本諸子の代用として デメモロコと共に食用にされる。ありがとうございます。